け団結してんじゃない、うん、みんなほとんど向こう側に向いてんね。そうなんですよ、こっち向いてんね。要はいたずらしてる。そう、食べに来たんだうまいかな。余計だから子供がしついてるよ余計団子になった。そう、余計団子になったああ、肩痛い、肩痛い、首痛い、首痛い、肩痛いですよ、本当に腰痛い、首痛い、肩痛い体に良くない。ああ、首痛い今までね、ズームのロケットだったんですよ、150からのね。ほら、だけど、やっぱりちょっと甘くなっちゃって300の F4 なんで、これで2倍、600の F8 初期型の低いはい、あれが出て、なんだっけ、FD から変わったときに一番先に出たやつ。一番最初。で、格好があの EF で、あ、FD レンズのようにちょっと似てる。IS がないから、軽いんですけどね。そう。手ぶれ補正がないわ。なんで、引き上げる。だから、シマエナが撮ってるときに、あの150ロケットのズーム使ってたんですけど、やっぱどうもここがちょっと甘くなっちゃった。3泊4日で行って、2日目にこれに変えて撮ってみたら、全然違う。カリカリ、羽の繊維まで分かるぐらい。中国のホタル石の工場を独占して、その時に一番いい材料が出てた頃のFD の EF って、この辺の変わり目のね、そう、ホタル石が一番いい時だったってそれで磨くのは超職人だったし機械磨きじゃダメだよ、手で磨かなきゃって練習ばっかりやった。だからでもね、やっぱね、ズームレンズで手ブレ補正がついてても軽い、あのこっちの方が軽いんですよ。そうですね、動かすんでね。普段は手持ちでやってるんですけど、今回はね、あのあまりにも上だし一回買った方が楽だなこれを手持ちで手ブレ補正なしでやる。あ、そうですね。すごいな。シマエナガとかすごいなただやっぱね、エナガはとにかく動き早いんですよ。だからもうあのとにかくね、連射しといて後からいいのだけ選ぶ。そうそうそう、バラけ出したかな。なんか賑やかになったの。移動始まるかもしれない。この声って移動するときこういう声大体騒ぎますよ、移動するときは。うるさくなるんで。実はやらってないのかな、わかんない。選んでるとこ見ると自分の子を選んでるのかもしれないよね顔がわかんないかな。あ、本当だ、ばらけてきた。ばらけるときこんなに賑やかになってばらけんだね。期待してまた元に戻るんですね。また揃い出した。また3回ぐらい俺と行ったり。また来た。あの場所に離れられない。また来た。また来た。位置変えよう、位置変えようって挨拶するよ。こっち置いてすぐ。また集まってきた。なんか戦争ばっかりだ。みんな向こう向きだもん。田舎がいる時点で残んなきゃいけない。やっぱりね、ある。南から暖かい風が来るから。そうか、日当たりがいいんで向こう岸向いてるのか。向こうから風吹くからね。やっぱどうしても向こうまで。あっち側から向いてると風が当たって気持ちいい。また重なってきたし、さっき4話になったのにまた一緒になってきた。
Thank you.